待って、ご飯ついてるよ。やだ、最悪。何食べたの？おにぎり。え？梅干し。そうだっけ。よっしゃ、当たった。ねえ、みかん。何？何？まつげ長いね。さあ？うん、メイクに組んで可愛い。ありがとう。そう、やべ、部活始まっちゃうから行かないと。うん、頑張ってね。あ、サンキュー、またな。またね。あ、ん？今日の髪型可愛いよ、めっちゃ好き。え？シュン、ごめん。あ、いいよ、俺取ってくる。サンキュー。しおり、ごめん。いくよ。おお。えい。どこやってんだよ。ごめん。しおり。うん？何？夜電話していい？え？電話？うん。ダメ？いいけど。よっしゃ、部活頑張れそう。え？じゃあまた夜な。シュン。今日の髪型可愛いよ。めっちゃ好き。え？シュン。よっしゃ、部活頑張れそう。え？私のこと好きなのかな。どちらにしようかな。もしもし。あ、もしもし、今大丈夫だった？うん、大丈夫だよ。何してたの？ん？電話待ってた。待ちくたびれた？え？うん、かわいいな。シュンって好きな人いないの？え？なんで？いや、そうだなと思って。いるよ。ん？誰なの？それは言わない。いいじゃん、教えてよ。じゃあヒントあげる。ヒント？うん、足が速い。あとは？球技は苦手。運動系以外？明るい髪が似合う。誰だろう、私全部当てはまってる。誰かは言わないよ。そこまで言ったらいいじゃん。言わないって。ベッチ。楽しいね、電話。うん、楽しい。しおりともっと電話したい。うちもしゅんともっと電話したい。明日もしていい？え？いいや。じゃあ明日はしおりの好きな人教えて。じゃあヒント考えとく。大ヒントでよろしく。いいや。じゃあまた明日。うん、また明日。おやすみ。おやすみ。切ってよ。おやすみ。おやすみ。やっぱり私のこと。今日のおにぎりうまかったよ。ご飯ついてるよ。やだ、最悪。何食べたの？おにぎり。え？まあ。もしもし？何してんの？え？ミカから電話来ないかなーって待ってた。今日の恥ずかしいからマジでやめてほしい。ちょっと照れてたでしょ。照れてないし。ねえ、次はちゃんと食べたい。ミカが作ったおにぎり。え？なんでよ。美味しそうだから。それだったらうちじゃなくても誰かに作ってもらえばいいじゃん。ミカの手作りが食べたいの。え？ミカに作ってほしいの。別にいいけど。マジ？めっちゃ嬉しい。ねえ、シュンって好きな人いないの？ん？いるよ。うち知ってる人？知ってるっていうか、うん、どんな人？料理が上手で目クリクリな可愛い子。私全部当てはまってる。もうバレるからこの話終わり。明日直接聞かんと。やだよ。無理。行く。じゃあ会いに来てくれんだろうな。会いたい。俺も。じゃあまた明日。うん、また明日。もしもし、しおり？どうしたの？ちょっと話したいことあって。待って、うちもある。え？じゃあ先いいよ。いいの？うん。なになに？うちしゅんと両思いかも。え？待って。やばくない？うちもなんだけど。え？どういうこと？しゅんがうちのことスキップアピールしてきてて。うちもしゅんにアピールされてるんだけど。え？もしかしてあいつ、みんなに思わせぶりなことしてる？そういうこと？だとしたらめっちゃうざいんだけど。いや、マジでうざい。え、しおりやしゅんに何された？え、うちと電話できるなら部活頑張れるとか言ってきたよ。うちは目クリクリで可愛いとか、うちのつけるご飯が食べたいとか言われたんだけど。あと好きな人聞いたらうちに当てはまることばっか言ってきた。はい、あいつ確定。うちも当てはまることばっか言われた。あ、もう確定だね。うん、あいつやってるわ。どうする、あの思わせぶり男。明日詰めるしかないでしょ。だね、やっちゃおう。あー、ごめん。どんまいどんまい。おう、しおり、見た。気安く名前呼ばないでくれる。顔見るだけでムカつく。え？二人ともどうしたの？どうしたもこうもねえよ。お前みんなに思わせぶりなことやってんだろ。思わせぶり？なんだこと？とぼけんじゃねえ。うちらどっちにも好きみたいな態度取ってんだろ。いや、それは。何？言い訳でもする気？この状況で言い訳できると思ってんの？いや、言い訳とかじゃなくて、俺はずっと一人のことを愛してるから。ごめん、シュン。なかった。俺が好きなのはずっと陽介だけなんだよ。え？は？ん？俺？陽介。あ？お前のこと愛してる。え、マジ？まあ、ん？何の話？お前が振り向いてくれないから。だから何の話？俺が女子と仲良くしてれば少しは嫉妬してくれると思ったのに。
あ、そういうこと。うちらを利用してこいつにアピールしてたの。そう。マジで何の話。でもあんた好きな人、足速くて球技が苦手で明るい髪が似合う人って。足速くて球技が苦手で明るい髪似合う人。でも私には料理が上手で目クリクリな可愛い子って。料理が上手で目クリクリな可愛い子。いやまあそう確かにそうだけど、二人を利用したのは悪かった。だけど俺は陽介一筋。勘違いしないでくれ。なんかもうどうでもいいわ。うん、クソほどどうでもいい。え、なんか俺褒められてる。陽介、ねえねえ、ね、クリクリだね。え、そう。かわいい。よっしゃ、当たった。飲み込む。あー、そういう。無理、聞く。うん、はい。うん、はい。うん、クソほどどうでもいい。ねえ。え？お前が振り向いてくれないから。あーこ。あー君とサウナ、涙なんて汗と共に流して。あー君とサウナ、気持ちと体しっかり整えて。